まあ、俊太選手も試合経験豊富ですからね、まあ、まあ16歳差、大人の厳しさを見せるつもりで来てるんじゃないですか。20歳と36歳の対決になります、はい、いやー深瀬選手でもやっぱ俊太選手、はい、ベテランだけ落ち着いてますね。そうですね、落ち着いてますね。逆にこの清人選手の方はもうやる気に満ち溢れてると言いますか、もう初参戦でメインイベントなんで、ね、それは気合入りますよね。これだって深瀬選手が同じ立場だったら相当気合入りますよね。もうバチバチに気合入ります。それが変に硬さにならなければいいですけどね。そうですね。あ、膝を打っていきます。首相撲です。あ、首相撲強いですね。俊太選手も冷静ですね。ただ、まあ、膝は返しておいた方がいいですね。なるほど、ポイントのことを考えてね、はい、いやーもう2人のね、両お兄ちゃんも和真お兄ちゃんもね、本当スパーリングやると手が捨てられないほど強いという、はい、この清人選手、いやもうこの清人選手はもう本当に黙々と練習するタイプなんですよね。2人、あの両選手と和真選手は、まあ、あの結構ジムでもわきあいあいしてますけど、はい、もう黙々と練習するタイプですね。派手なタイプではないんでしょうね、はい、なんかちょっと確かに2人のお兄ちゃんと雰囲気違いますもんね、はい、まあ、スタイル的にはですね、両選手と和真選手のまあいいところを合わせ持った、はい、スタイルですね。アグレッシブさも持ってるし、まあ、しっかりとした冷静さ、うん、テクニカルな部分を持ってるということで、はい、さあ組みついて、しかし俊太も冷静にこの組相撲でさばいていきますが、膝を出していくのは清人の方です。そうですね、あの組の展開で膝の数を多く出すのはすごくいいですね、清人選手は。あっと振り回された俊太です。これやっぱ清人選手相当やっぱこの組相撲自信あるんですかね。上手ですね、でも俊太選手も強豪タイ人と何度も試合してますし、はい、あの首も自信持ってますから。おっ、パンチを出していきました、ね、でも首の展開で必ず清人選手から先に膝を出しているので、うん、さあこの新進気鋭の高橋清人に対してベテランがマットをかけるのか。やっぱこの首相撲上から抑えられるんですが、清人しっかりと膝を出していきます。残り時間もう10秒切っています。まもなく第1ラウンド終了です。ここで第1ラウンド終了です。いや深瀬選手いかがですか、はい、清人選手がやっぱり気合入ってると思うんで、熱い感じでガンガンいったんですけど、俊太選手はやっぱさすがベテランなんで、もう終始落ち着いて戦ってましたね。そうですよね、はい、その落ち着きっぷりが不気味でしたね。さすがですね。このワン、ツー、スリーもね、いい形で入りましたもんね。タイのライフチャンドオープンスコアはジャッジ3名の10対10イーブンとしています。ジャッジ3名はイーブンをつけました。まあ、清人選手はもうガンガン自分から攻撃していった方がいいですよ。積極的に積極的に、まあ、言ってみれば怖いもんなしですからね。そうです、そうですね、はい。まあでもね、この俊太選手もずっとそのキャリアをね、キックボクシングに捧げてきましたからね。そうですね、もうキャリア15年ですか、ね、15年やってきて、で階級ほとんど変わってないんですね、はい、それだけストイックにキックボクシングに向き合っている証拠ですよね。やっとこの俊太選手も打倒ムエタイに執念を燃やしてきました、はい。さっきの1ラウンドの後半、もう俊太選手が若干なんかこう距離を掴んできたような雰囲気はありましたね。やっぱりと振りました。力は俊太か、あ、清人か。やっぱり深瀬選手、やっぱそういうそのいかに早く距離を掴むかっていうのはあるんですかね。そうですね、やっぱそれは落ち着いてリラックスできてないと掴みづらいと思うので、うん、ご自身のその好きな距離、得意な距離ってのはもちろん分かってるわけですよね、はい。でもそこにそれだけではなく相手の距離も知りたい、はい、それを合わせていくというか、自分の戦いたい距離と相手がやりたいことを合わせてどれぐらいの距離がいいのかっていうのを探りますね。
やっぱそれはもちろんそのコンディション相手によってすぐ分かるときもあれば時間がかかるときもある。そうですね、まあ、距離をつかめればですね、やはりあの手数も自然と増えていきますので、はいはい、自分でやりたいことが出しやすいですよね。さあ果たしてシュンタはその距離をさすがベテランというところで掴んだのか。おーでも、はい、シュンタ選手は首の展開であの手の位置はすごくいいところを取ってるんですね、はい、あの両腕で相手の頭を取ってるんですけども、あの京都選手はその辺のこかしが上手ですよね。そうですよね、首相撲になってもやっぱ上から抑え込むのはシュンタ選手ですよね、はい、おーろー、いやとにかく冷静です、シュンタ。でも逆に引き音の方も20歳とは思える落ち着きっぷりです、はい、なんか深瀬選手イケイケ感がないですよね。そうですね、なんかあの長男みたいな感じはないです ねすごく落ち着いています。何かその練習で培ってきたものをしっかりと出すんだというような正確さも感じられます。ここで見合った時に今みたいにですね、俊太選手みたいにあのジャブを出しておくと距離も取りやすいんですよね。こう見合ってるだけだとなかなか距離で取りづらいんですけど、はい、ああいうふうにジャブ出しながら、はい、でもやっぱああいうふうに先に何か攻撃を出すっていうのは、まあ、勇気も必要というところです、はい、ロー、とミドルを出していきますがうまくダメージも逃がしているように見えます。俊太、ああ肘を出しました。俊太狭いこのスペースから膝、肘あります。いいですね、離れ際の蹴り、清木選手の。そうですね、やっぱりしっかりとやっぱ攻撃を当ててますよね、清木選手。右ストレート、ここで第2ラウンド終了。いやでも13戦目の清田選手、堂々とした戦いっぷり。そうですね、僕が13戦目の時こんな堂々としてなかったですよ。そう、そうですか、はい、まあ、あの清田選手と同じような時期に僕も日本チャンピオンになってるんですけど、はい、いやいや、こんな堂々と戦えてなかったですね。素晴らしいです。深瀬選手はどう見ますか、はい、やっぱり俊太選手があの無駄な力を抜けてリラックスできてるんで、はい、やっぱそうするとあの力んでるよりポンポンあの手数も出ますし、相手の攻撃もよく見えてるなっていう感じがします。さあどっちが本当にこの真のペースをつかむかというところです。まあでも、ね、高橋清人としてみれば地元大阪です。たくさんの、ね、応援団が今日会場に駆けつけて、しかもメイン、はい、これはね、やっぱプレッシャーかかるところだとは思うんですよね。あのノックアウト初参戦でメインイベント、これはもうラージー、そのプレッシャーの中でもちゃんと自分自身というものを見失わずに戦えています。今のところつくまた首相撲の展開。さあ上から抑え込むのはこの俊太です。しかし膝を出していくの、振り回すのは清人、はい、俊太選手の膝に合わせて振ってるんですよね。これはやっぱ勘の良さなんでしょうかね。タイミングが非常に合っています、はい、おー清人、インロー、さらにインロー、ミドル、ロー返していく俊太。マイゲルで取る、取る、マイゲルを返していく瞬間、そして距離を詰めようとします。このラウンド入って、最初俊太選手が蹴りで入って、俊太選手の蹴りで、距離を自分のものにしたかなと思ったんですけど、清選手がまたその蹴り返しでですね、清、はい、選手の距離に戻ったかなと思うんです。そこら辺やっぱ感覚で分かるんでしょうね、清選手。まあ、でも終始落ち着いてる、さすが俊太、うん、いや攻めるときは一気にいきます。まあ、伊達に本当キャリアのほとんどを、ね、名勝負製造機と言われてませんからね、はい、熱く打ち合うときはとことんいきます。さあ1分30秒経過、まあ、もう俊太選手はですね、やりたいことはもう心で、心と心でやり合う、はい、喧嘩スタイルだと言ってますんで、はい、あ、はい、あこれ上手ですね、やっぱこれうまさですか、はい、うまさですね。だから組んでこれからこう俊太選手が膝を出そうと思った瞬間にこう
今のなんかは左足でこう足をかけて動かすんですね。タイミングですか、はい、これ、はいはい、タイミングがいいですね。組み合った時の岡瀬選手、これやっぱやられて嫌ですか。そうですね、やっぱあの組んでああいう小林とか上手い選手ってのは嫌ですね。あえてやっぱ転んで立ち上がるだけでもやっぱスタミナ使いますもんね。そうですね、消耗しますね。あーしまっ、しかしすぐにピオと組みつきます。今でもシュートいい距離になったんじゃないでしょうか。怖い攻撃をやっぱり持っています。さあ追いついていく、なれば今度はピオトがコーナーに追い詰めていきますが、うまく軸をずらしていくシュンタです。構わずインローを蹴っていくキヨト。このミドルから始まるシュンタの圧力。キヨト選手はもうそうですね、ローから、ね、ローからパンチにつなげていけるといいかもしれません、はい、さあ第3ラウンドも残り10秒切ってる。ここでゴング、行き詰まる展開です。いや、俊太選手はタイミングが、その選手と違いますね。パンチを打つタイミングが、ふっとしたところで出ますよね、はい、そのちょっと反応しきれてないところがありますよね。京都選手ふわっと何かね、俊太、うん、選手来ますね。そうですね、面白いタイミングでパンチを打ちますね。いやでもここまで戦っていても、第3ラウンドオープンスコアはジャッジ1名が10対10リーグ、ジャッジ2名が10対9赤俊太選手です。俊太につけました。ということは高橋清人はここでついに取られたということになりますね。いや、まあ蹴り合いの中で、まあ、そうですね、ヒットポイントを考えたら俊太選手今ラウンド取りましたよね、はい。さあ第4ラウンドです。赤コーナーベテランシュンタ、青コーナー高橋三兄弟の最終兵器高橋清人。さあ首相撲で展開でここからこう膝を打ちながらミドル、はい、肘を、あしかし清人も連打を打っていく。清人選手はもう前に出てプレッシャー与えていった方がいいですね。やっぱ爆発力という部分では若い清人に軍配が上がるんでしょうか。でも打ち合い上等のシュンター、体の強さみたいなのは清人選手の方がなんとなく感じるんで、清人選手はガシガシいった方がいいと思いますね。もっと遠慮なくいった方がいい、はい、ちょっとやっぱりその慎重になりすぎてる部分がありますかね。慎重に、そうですね、やっぱそのなんていうんですか、無駄な力が抜けてる俊太選手はやっぱパンチとかもスースースッと出てくるんで、そういうのがやっぱ見えづらくてもらったりしてると思うんで、はい、もうそういうのあまり気にして見ないで待たないで、もうガンガンと抜かれた方がいいと思います。何かやっぱその一番若いんですけど、なんか一番丁寧に戦う選手というイメージ、その丁寧さをしっかりとしっかりとトレースしようと思ってますが、まあ、これは老快な俊太にじわじわと飲まれてる気がしないでもないですね。ここはやっぱがむしゃらさが必要になって、はい、そうですね、がむしゃらに前に出てった方がいいですね。いいだろ、やっぱガンガンこらえるといいのが入ってないとしても削られるんで、あっとどんどん行った方がいいと思いますね。まあ、ここはね、長年あのご覧でやってきた俊太選手はこの辺はもう相手が手止まると俊太選手はやりやすいですよね。そうですね、これポイントも取れますし勝つチャンスも出てきます。あーちょっと清人押されている、ハイキックちょっとちらついたが、いや、うまいうまい食いついていく。ここお互い勝負どころですね。そうですね、はい、さあこれ俊太も勝負受けています。効いてるか効かされてるか、いざ陣さあここ清田苦しい、清田ここ苦しい、苦しい時間帯、ここをしのげるかそれとも俊太が仕留めるか、まだ時間はたっぷりある。パンチを出していく清田、残り時間30秒、第4ラウンド、さあどうする、若者ちょっと疲れたけど前に出たいですね、ここが勝負どこだ。これがキックボクシングの白馬を振ってきたベテラン俊太の恐ろしいところです。首相撲削られる清人、
残り時間10秒下がる清人新田選手も攻め疲れましたね。ここでゴング戦いは最終ラウンド、まさに削りましたね今俊太選手は。はい、削っていきましたね、はい、削ってきましたね。もう首の展開でもやっぱりあのいい位置取って膝で、あの首の展開でも俊太選手優勢でしたね。これ勝田選手、はい、やっぱ相当今このラウンド起用とは疲れましたよね。そうですね、やっぱあのすごい激しい展開で熱くなりがちなんですけど、やっぱベテランなんで俊太選手が、はい、熱くなりがちな、あれ激しい展開でもすごい落ち着いて戦ってましたよね。だその倒してやろうじゃなくてチャンスがあれば倒そうというスタンスはやっぱ変えてないですよね、はいはい、もうあのガーッといってて熱くなってるように見えるかもしれないですけど、もう冷静に冷静に、もう手数は多いんですけど、もう終始やっぱ冷静でしたよね。最低でもポイントは取ってない、はい、さあいよいよ最終ラウンド、高橋三兄弟の最終兵器高橋清人、この試練をどう乗り越えるのか。そしてその清人を地元大阪で打ち砕くか。シュンタ、ハイキックは空を切る、組むとシュンタの膝を出し、ああちょっとバッティングを注意されました。さあ首相撲です。この首の展開から離れ際ですよね、離れ際に攻撃したいですよね、お互い。俊太郎はやっぱ詰まり気味のところにやっぱ肘も若干見せるようなね、動きを見せてますね。展開からこう京都選手は下がってもこうやって追い打ちをかけるんですよね、はい、休ませないですよね、はい、ここは本当になんかもうキックボクシング燃えたい地獄と言いますか絡みついてきます、はい、俊太が相手が嫌がることをやっぱ熟知してますよね、俊太選手なんかもう削り取られるように、おーっと左入っ、しかし効いてないのか。すみません、終盤でああいうハイキック出せるといいですよね。肘、さあしかし清人も肘を返していく、コーナーに追い詰められた、肘首を押さえすぎて肘バックハンド見せるが、これはクリーンとしない。俊太がよく見ている、さあもう清人も口が開いている、苦しそう。ここは踏ん張らなければいけない、まだ時間はある。もう気持ちの勝負ですね、今日は。ここからですね、ここからです、はい、ここからが本当の戦いです。最終ラウンドどこまで絞り尽くせるか、スタミナとか精神力ではありません、命を削る戦い、命を燃やすしかありません。さあ行け、これはあの本当俊太選手がやりたい、心と心でぶつかり合ってますよね、もう俊太もね、やっぱ老下いながら真っ向勝負ですよ、はい、逃げません、俊太も逃げません、ベテランの老下いさで逃げることはしません。真正面からこの20歳の記憶の戦いを打ち合います。さすがこれが、これが15年間名勝負を継続していた俊太選手。さあ倒せるか、気持ちですね、戦いに気持ちです。残り時間25秒、ハイキック当たらない、肘を出すが腕が言うことを聞かない、しかし当てる、清田当てる、できることは全てやる、残り時間9秒、もう時間がない、最後まで最後まで前に出る、そこでゴング、出し切った、ナイスな試合です。とっくにもうね、燃料は空ですよ、はい、でもそっからね、心の燃料を使いましたね、すごい。いやー、これですよ、やっぱり格闘家は、本当に終わった後に本当に自分で立てないぐらい出し切る、はい、これがやっぱ感動を呼ぶんですよね。いやー、深津さんも思わず拍手してましたが、はい、いやー、すごかったです、はい、いいもの見せてもらってました。
いやもうお互い初参戦、ノックアウト初参戦でこのメインイベント、本当にこのメインイベントらしい試合になりましたね。ですね、KO ではなく判定ではありますけども、はい、ノックアウトらしいというか、もうキックボクシングらしい、はい、格闘技らしい戦いでした。ジャッジの玉吉、50対48、アタシューター。ジャッジ北尻、50対48、アカシュータ。ジャッジが50対48、アカシュータ。移動判定3対0を勝ちまして、勝者赤コーナー、シュータ。この死闘を制したのは、15年のベテラン、シュータ、36歳。価値ある一勝です。これは本当に価値のある勝ちです。見事な勝利いたしました瞬発選手には勝利賞が贈られます。いやー見事見事ですね。見事、いやー今やっぱり10代そして20、21ぐらいでみんな活躍してる選手多いですけど、36歳、はい、瞬発選手の戦い見て、ね、30代もみんな刺激受けたんじゃないですかね、この試合見て。そうですよね。そしてもしかすると清人選手はここで俊太とやれたのは大きな経験になったかもしれませんね。そうですね、ここからまた強くなると思いますよ、清人選手も。はい、深津選手いかがでしたか。はい、いや感動しましたね。もうなんか勝ち負けを超えたっていうか、なんか、まあ、もちろん勝ち負けが一番大事だと思うんですけど、もうそういうのじゃなくても見た人がこう心動くっていうのはこういう試合だなと思います。負けた清人選手も負けましたけど、名前を落としたなんてことはないと思いますね。うん、いやー堂々とした戦いっぷりです。もっとなんか完封されてもおかしくないようなやっぱキャリアの選手じゃないですか、俊太選手なんて。さあ見事、いやーさあどんな言葉が俊太選手の口から出てくるんでしょうか。はい、こんにちは、谷間島の俊太です。今回はノックアウト大阪大会初のメインというか初参戦で初メインしてもらったということで、すごくありがたかったんですけど、自分の思い描く試合がやっぱりできませんでした。それも吉人君の強さが際立ってしまい、自分が最後やられたような感じになってしまいましたけど、まあ、そんな事実は どうでもいいか。すみません、自分は今もう36歳なんですけど、こんな年でもね、まだまだ高パフォーマンスでいい結果を出せるということを皆さんにお見せしたいという思いがあり、今キックボクシングをやってます。なのでこれから谷山ジムの瞬間をぜひ覚えてやってください。よろしくお願いします。ありがとうございました。鉄腕燃焼中、今日は何パーセント燃焼しましたか。完全ですか。ごめんなさい、会話欲しいだったんですね。すいません、申し訳ないです。完全燃焼、いや疲れたっていう意味では完全燃焼してますけど、自分の理想と姿からするともう 50% ぐらいですね。はい、さあたくさんの大阪のファン、ファンが今日増えたと思いますが、最後に一言お願いします。それであれば自分の願望は少し達成したかなと思うんですけど、まだまだ、熱くて強い選手を目指してるんで、いろんな選手いますけど、上手くて強い選手もかっこいいですけど、自分は熱い選手、があってと思うので、それをどんどん邁進してもっともっと進化していきたいと思います。見事勝利を飾りました俊太選手に、今一度大きな拍手をお願いします。